お立ちの方はつり革手すりにおつかまりください。信号止まります。次は泉町3丁目、泉町3丁目、小沢眼科保健庁診療所へおいでの方はここでお降りになると便利です。日帰り白内障手術も実施しております。発車します。3丁目通過します。次は泉町1丁目、泉町1丁目、運賃が変わります。いいもの、いつもいっぱいに100円までございます。止まります。お立ちの方はつり革手すりにおつかまりください。次は南町3丁目、南町3丁目でございます。私、VR 旅行だろ。VR バスが止まりません。席でお待ちください。国営海浜公園でドタバタ VR 旅行だろ。4区の大会アトラクションがデビュー。毎日ドタバタと連続センター、皆さんお待ちしております。次止まります。ご乗車ありがとうございました。お降りの方はバス停に着いてから席をお立ちください。バスが止まるまでお待ちください。はい、ごちそうさまでした。はい、ありがとうございます。どうもありがとうございます。発車します。お立ちの方はつり革手すりにおつかまりください。次は南町1丁目、南町1丁目、運賃が変わります。常陽銀行本店前でございます。お客様にお願いいたします。本店時は会員の多くのお客様が来られますよう、できるは板の上にお願いいたします。また、キャリーケースなどの転がりやすいお荷物は危険ですので、動かないようしっかりとお持ちください。次止まります。ご乗車ありがとうございました。お降りの方はバス停に着いてから席をお立ちください。止まります。発車します。お立ちの方はつり革手すりにおつかまりください。次はイチョウ坂、皆様にお願いいたします。走行中の
の車内の移動は大変危険です。バスが停車してから席をお待ちください。総合内科、健康診断、予防接種、産業医のイチョウタカクリニック。イチョウタカクリニックへおいでの方は、ここでお降りください。水戸京成ホテル前、水戸水ビル1階にございます。通過します。ご乗車ありがとうございました。次は終点水戸駅。お忘れ物、落とし物のないようご注意ください。皆様にお願いいたします。バスを降りてからの構内横断は大変危険です。階段をご利用ください。茨城県近代美術館では学生平山移行展を開催中。戦後の日本画壇を牽引した平山移行の作品とシルクロード各地の取材で平山が夫人と共に集めた彫刻や工芸品により平山夫妻の歩いた道をたどります。発車します。終点水戸駅止まります。バスが止まるまで席でお待ちください。